ヤマトの海上特攻という悲惨な作戦はなぜ行われたのか。戦艦ヤマト。それは日本の国家予算の 4% という巨額の予算をかけ日本の技術力を惜しみなくつぎ込んだ世界最強の戦艦だぜ。だがヤマトは4月6日米軍の沖縄上陸に合わせ、沖縄へ向かい米軍の船舶を攻撃し、砲弾が切れたら陸上要員となって戦うという海上特攻に駆り出され、公海途上の大間岬にて4000人の死者を出し、あえなく沈没してしまったぜ。ではなぜこのような無謀な作戦が立案され実行されていったのか。それは海軍のメンツのためと言わざるを得ないぜ。莫大な予算を使い建造されられたヤマトはこのまま港に停泊しアメリカの爆撃で沈没するくらいなら戦って沈没する方が良い。戦わずに沈没したら海軍の顧権に関わるということから、連合艦隊史跡参謀の上重則大佐が作戦を立案し、豊田総務連合艦隊長官が決裁し、小沢軍令部次長をも解き伏せたぜ。この作戦を草加参謀長は、ヤマトを有する第二艦隊司令長官である伊藤長官に伝えると、伊藤長官は断固反対したが、草加参謀長の1億特攻の先駆けとなってもらいたいという、一言でそれならわかった、と言って了承したというぜ。以上のようにして無謀なヤマト特攻が決められたんだぜ。皆さんはこの作戦をどう思うか、コメントで教えてほしいぜ。